早く卒しましょう。草で勉強会のてるです。いつもご覧いただきありがとうございます。今日はおもちゃの置いておき方について私の考えをお話しさせていただきます。私のチャンネルでは0歳から12歳のお子様を子育てされている方向けに毎週5本以上すべて20時から動画アップしています。よかったらチャンネル登録お願いします。はい、それでは行きましょう。よくこのようなご質問をいただきます。子供が遊んでいる環境におもちゃはどのくらいの数あった方がいいですか？たくさん置いておいた方がいいという考えと、数個に絞った方がいいという考え方があるんですが、どっちが正しいのでしょうか？まあ、おそらくこれに関する考え方は育児書によって違いますし、まあ、丸々教育と呼ばれるね、あの流派によっても何を正しいとしているかは違うと思います。大枠で考えると、おもちゃを数個に絞るメリットは、他のおもちゃに気を取られずに一つのおもちゃに集中することができて、一つのものを探求する力が育まれたり、やりきる経験がしやすくなり、さらにそれを通じて集中力が養われたりすることです。そして、たくさんのおもちゃを置いておくメリットっていうのは、多くの刺激を受けることができるということですね。おもちゃは置いておくだけで使わなくても子供の五感を刺激して脳を活性化してくれるとも言われますから、いろんなおもちゃが手に取れる場所にあることでより多くの刺激を得られる可能性が高くなります。そしてお子様の興味が広がるというメリットもあります。多くの選択肢があることで子供が興味を持てる選択肢が多くなるということですから、興味の幅が広がりますよね。ではこんなお互いのメリットに対してどちらがいいのということですが、私はどちらかだけに絞ることがもったいないと思っている派です。私もこれまで子供の環境が重要だという考えからいろんな研究を見てきましたが、結局どちらにもメリットがあるという結論なんですよね。ですから私の今の考えは、両方の環境をバランスよく作ってあげること、これが大事だと思っています。つまり今日はおもちゃを数個に絞る日、今日はおもちゃをいつもより多く置いておく日というように使い分けるということです。そしてそのバランスに関しては、お子様の様子を親が観察して、どちらの時の方が子供が楽しく遊んでいるか、この子に合っているか、まあ、とね、考えて調整していくことが大事です。よく子育ての情報に〇〇すべきみたいな情報がありますが、私はこれが一番怖いと思っています。まあ、正直、世の中の子供たち全員にとって正しい子育てのお役立ち情報なんてありません。最終的には、その子にね、合うか合わないかなんです。ですから今回のおもちゃの環境に関しても、どちらかだけに絞るんではなく、両方バランスよく作っていき、子供に多様な刺激を与えつつ、その中でお子様がどちらの環境を好むのかが見えてきたら、まあ、そちらにね、比重を置いていけば OK だと私は思います。はい、本日の内容は以上です。皆さんの子育てのヒントになれば嬉しいです。内容がいいと感じたら、よかったらチャンネル登録をして他の動画を見てくださいね。最後までご覧いただきありがとうございました。